はい、皆さんどうもこんにちは。ブッシュンブレイドの大泉です。今回はこちら、人気モデルの里山プーコ、レギュラーモデルですけれどもね、こちらでバトニング、そしてフェザースティックをちょっとシュルシュルと削ってみる動画をやってみましたけれども、プーコなんでペタッと当ててもらってね、軽くシュルシュルってやっていただければフェザーできます。はい、こんな感じですね。でもちろんシースはパッチンシースでございます。それではまた、もいもい。